優遇されている星座。行動中に星座を監視、黄金のクロスをまとう最高位のセイント・ゴールド・セイント。第7巻であるセブンセンシズに目覚めており、彼らが戦うと、双方が消滅する千日戦争に陥ると言われる。しかし、劇中の描写からはそうとも思えないのもまた事実。今回はゴールドセイントの中でも、優遇された扱いを受けた星座たちの本編での様子や、スピンオフでの活躍ぶりについて解説していく。ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだ。前に不遇な星座の解説したよね。汚名返上がコンセプトだったけど、今回は優遇された星座ってことで、主人公の風格や圧倒的強者だったりするのかな。まあな、12星座の中で特に優遇されている事実を明確にして、解説していくつもりだ。星座カースト制度と言ったらあれだけど、自分の星座が上位に位置する星座だと嬉しくなるよね。だろうな、当時学生だった視聴者はさぞ誇らしかっただろうな。何かあったのかな？では、早速解説に移ろう。よろしくね。レオのアイオリア。イテ座のゴールドセイントアイオロスを兄に持つ。獅子座のゴールドセイントで聖夜の兄貴的存在なんだ。とってもまっすぐな性格をしていて好青年って感じだったわ。セイントとして必要な強さと、優れた人格の持ち主で、オーソドックスな打撃系の高速剣を持ち味に活躍し、ゴールドセイントの中でもトップクラスの実力の持ち主なんだ。そして男らしいルックスと爽やかさを維持しつつ、熱血感の性格の持ち主でゴールドセイントの中でも屈指の人気者だな。今の時代だとちょっと男臭すぎて暑苦しい感じもするけど、連載当時はいかにも昔のいい男って感じだった印象で、ちょっと一気に近い雰囲気もあったかな。確かに、性格も含めてかなり男っぽい印象だ。それに獅子というのが男心をくすぐるな。原作で人気があったこともあって、派生作品のセイントセイヤエピソード G やセイントセイヤソウルオブゴールドでも、中心的な役割を務めるなどスピンオフでも活躍し、ゴールドセイントの中でも優遇されている扱いなのは間違いないな。アイオリアがゴールドセイントになったばかりの頃に、サガの暗躍によって兄であるアイオロスが逆賊の汚名を受けたことで、アイオリア自身も逆賊の弟として、サンクチュアリで不遇の扱いを受けていた一面もあったんだ。それでも誠実な人柄で、何事にも一生懸命取り組む姿からセイントたちには一目置かれる存在で、多くの人から信頼を得ていたのは、間違いない事実だ。確か、他のゴールドセイントたちより先にキドサオリがアテナであるって気がついていたんじゃないかしら？聖夜と戦っていた時に、キドサオリがアテナだと気がついたんだが、その事実に動揺し、聖夜に、衝撃の事実を聞いたからって、女にライトニングボルトはないだろうという、名言を吐かせてしまったように少し不器用で生真面目すぎる一面も持ち合わせている。確かに女性にライトニングボルトは撃ってはいけないよね。その後、戦闘で傷ついたシャイナを抱いて、サンクチュアリに帰るんだが、今度は教皇の元老魔王権を食らって、本人の意思とは関係なく、教皇の言いなりになってしまい、サンクチュアリに攻め込んできた聖夜と再び戦うことになってしまった。サンクチュアリでの戦いでは、聖夜のかつてのライバルであるカシオスが犠牲になって、アイオリアは正気を取り戻した。アイオリアが仲間になったらちょっと強すぎるからそういう設定にしていたんじゃないかしら？確かにその通りで、その後もアイオリアはその高い能力が災いして、自身が戦いたくても叶わないシーンばかりだ。例えば、サンクチュアリ12級では、正気に戻った後にサガの実態に気がつき、聖夜たちを助けようとしたら、ムーに止められたり、ポセイドン編では、ミロと一緒に戦おうとしたところを止められたり、冥王ハーデス編でも釈迦の死に怒って戦おうとしたところをまたも止められたりしている。それもこれもゴールドセイントの中ですら、アイオリアの実力が高すぎるのが原因なのかな？ストーリーの都合上書けなかったアイオリアの活躍が、スピンオフでは楽しめるようになっている。やっぱりアイオリアは、ゴールドセイントの中では人気で実力を兼ね備えた人物なのは間違いないね。レオのレブルス。獅子座のゴールドセイントが、戦闘能力が高く一目置かれる存在なのは、セイントセイヤロストキャンパスの獅子座のゴールドセイントレブルスも同じだ。レブルスは最年少のゴールドセイントで、若獅子と呼ばれているゴールドセイントだ。先代獅子座のゴールドセイントイリアスを父に持っており、レブルスにとっては叔父にあたるサジタリウスのシジフォスにより指示を受けていた。幼い頃より、持っているコスモが桁外れなこともあって、天才と称されていた。ユニコーンのヤトとは、同い年でセイント候補生の頃から面識があるんだが、レブルス本人はヤトとは親しげにしていたがヤトはそう思っていないと。空気の読めない一面も持っている。確かヤトとはセイントの同期的扱いなのよね。
敵との戦いではセイントとしては最年少で幼いせいか、真正面から力比べを挑み、ブロンズセイントの忠告に耳を傾けるような一面も持っている。非常に素直な性格の持ち主なのは間違いないが、それが災いして無神経なことをしてしまうこともあって本人も自身の性格に葛藤を抱いている。まだ若いから仕方ない部分もあるよね。セイントとしての潜在能力は非常に高いものがあり、若いながらもライトニングボルト、ライトニングプラズマ、単独でのアテナエクスクラメーション、ゾディアッククラメーション、ライトニングクラウン等、多彩な技を使いこなしていた。単独で最強クラスの技を放つって普通に考えてやばいよね。やっぱり獅子座のセイントって、ゴールドセイントの中では、かなり上位の力を持っていて優遇されている印象だよね。劇中ではラダマンティスには負けてしまったけど、ゴールドセイントの中で屈指の実力の持ち主だったのは、アイオリアと似ていて、やっぱり獅子座のゴールドセイントは優遇されているな。レグルスがあと少しだけ年を重ねれば、ゴールドセイント最強だっただろうね。サジタリアスのアイオロス。イテ座のゴールドセイントでありレオのアイオリアの兄。人知流すべてに優れる正義感の塊とも言えるゴールドセイント。アイオロスが存在していなかったら、アテナはあの場でサガによって殺されていたかもしれなかったわ。実は、ジェミニのサガとアイオロスは同期だった。セイントセイヤのゴールドセイントの年齢をチェックしてみると、この同期の2人以外の年齢は、ゴールドセイントのうち9人は7歳から10歳の幼い子供で、残る1人は200歳超えというとんでもない設定だ。一体どんなバランスなのよ？めちゃくちゃね。そういった設定があったせいか、アイオロスはサガと並んで、次期教皇候補と周囲から期待されていて、教皇のシオンから次期教皇に任命されていたくらいの人格者であり、戦闘面でも間違いのない実力の持ち主だ。アイオロスが、教皇に指名されたのがサガを嫉妬させたのかもね。サガが生まれたばかりの、アテナを殺害しようとしている現場に居合わせ、アイオロスは身を挺して阻止したものの、アイオロスがアテナの殺害を図ったと全ての罪をなすりつけられてしまった。アテナを助けたものの、修羅の攻撃を受け木戸光政に幼きアテナを託して絶命してしまった。その後原作の中ではサンクチュアリ12級編を通じ、アテナを守った存在だということが明らかになり、多くのセイントたちから尊敬される存在になっている。確かにアイオロスは悲運の死を遂げてしまったけど、ゴールドセイントの中では別格の存在感があったわ。数々のスピンオフ作品でも、亡くなる前のアイオロスが色々と書かれており、お茶目な性格で書かれている作品もあるが、どの作品でも共通して正義の味方として多くのセイントから尊敬される人物に書かれている。亡くなった後もアテナのために、残留思念を通じてブロンズセイントに力を貸すとゴールドセイントとしては別格のカリスマ性がある書かれ方をしていたな。サジタリウスの聖夜。獅子座のゴールドセイントアイオリアとの戦いの際にイテ座のゴールドクロスを初めてまとった聖夜。ポセイドン編、冥王ハーデス編。各種劇場版にてアイオロスの残留思念が何度も聖夜に力を貸している。聖夜のクロスを強敵に破壊されて、イテ座のゴールドクロスを装着というのがセイント聖夜の黄金パターンになっていたよね。主人公の聖夜がピンチに陥ると装備する、もはや最終兵器として存在してきたが、冥王ハーデス編でゴッドクロスが登場したことにより、若干の分かりにくさはあったものの、アニメセイント聖夜オメガで、ついに聖夜がそのクロスを完全に自分の手にしてイテ座のゴールドセイントになった。イテ座のゴールドクロスって平和の象徴的扱いで他のゴールドクロスより優遇されていて特別な存在だったわ。セイント聖夜オメガでは、聖夜は、しばしばペガサス聖夜と呼ばれており、イテ座のゴールドセイントなのに分かりにくいとファンを困惑させていたんだが、パラサイトとのパライストラの戦闘では、アイオロスの使っていたアトミックサンダーボルトを使用し、イテ座のゴールドセイントは聖夜であることをファンに強く印象づけたんだ。聖夜がイテ座のゴールドセイントっていう設定は、昔からセイント聖夜を見ているファンにとっては、すごく嬉しい設定だよね。それもこれもやっぱり、イテ座のゴールドクロス自体が、他のゴールドクロスと違って特別視されていることもあると思うぞ。やっぱりどう考えてもイテ座って優遇されている星座よね。余談にはなるが、セイント聖夜の原作者の車田正美先生も実はイテ座生まれだ。そうなんだ、その影響あるのかな。仮に自分の星座を不遇な扱いにすると思うか。しないね。そういうことだ、むしろ良い方向へと持っていきたいだろう。ジェミニのサガ。双子座のゴールドセイントで、レオのアイオロスと並び称されるゴールドセイントの中でも筆頭格の存在。アイオロスがアテナを助け、反落者の汚名を負う少し前にサンクチュアリから姿を消したという。サガはサンクチュアリ12級編では、ラスボス的扱いだし、
冥王ハーデス編の前半戦の書かれ方を見ても、かなり優遇されているわ。サンクチュアリ12級編では、教皇シオンを暗殺した上に、アテナを暗殺しようとしたところをアイオロスに邪魔されたので、アイオロスにアテナ暗殺の濡れ衣を着せるなどやりたい放題していたんだ。確か下がって二重人格だったよね。その特殊な状況のせいで歴代双子座はどうしても、アテナ不在のサンクチュアリでは、自らを教皇として、実質的な支配をしていたんだが、全人格の時の教皇としての行いは素晴らしく、サンクチュアリのセイントたちだけではなく、近隣の住民からも尊敬されていたな。全人格と悪人格で性格が全然違うよね。悪人格では、教皇の仮面に隠された素顔を見た者は、悪人格の差がによって殺されており、その噂が広まったサンクチュアリでは、教皇個人に不信感が広まっていて、非常に不安定な面を見せていた。結果的にサンクチュアリに乗り込んできたアテナと聖夜たちブロンズセイントの活躍によって、敗れることになるのだが、聖夜や一騎と戦った際には、二人を圧倒するほどの実力を見せつけていた。ミロもゴールドセイントの中でサガが最強だって言っていたもんね。サンクチュアリ12級編では、アテナの盾の光で悪人格が払われ、全人格に戻ったサガがアテナの元まで降り、自らの罪を認めて二重人格から解放された。最後は自決してしまって、自業自得とはいえ、ちょっとかわいそうな部分があったよね。その後のポセイドン編では、双子の弟であるカノンとの回想シーンに登場し、弟の悪事に起こったシーンや、冥王ハーデス12級編では、冥王ハーデスにより与えられた命とサープリスで裏切り者の汚名をかぶりながら、12級を攻めるなど活躍していたな。悪人格さえなければ、清廉潔癖の素晴らしいゴールドセイントだったのは間違いないね。ジェミニのカノン。兄は双子座のゴールドセイントサガでサガから見ると双子の弟。カノンがサガの双子の弟である事実は当事者以外には伏せられていた。ただバレてしまった後は、普通に兄さんって呼んでいたわ。設定的には、サガに万が一のことがあったらカノンがゴールドセイントとして戦うことになっていたんだ。性格は兄とは全然違っていて、悪の心しか持たない人間だと自らを評価し、悪事ばかりを好んで行っていたぞ。お兄さんは善悪の心に苦しんでいたのに、弟はすごく自由なんだよね。自分の力に過信するところがあり、覇権欲にとらわれてしまい、事情を我が物にしようとアテナや教皇の暗殺をサガにそそのかしたことで怒りを買ってしまい、スミヨン岬の岩牢に幽閉されてしまった。スミヨン岬から出てきても、どうしようもない弟って感じだったよね。スミヨン岬の岩牢で偶然、三つ股の矛を見つけて、自らポセイドン神殿へ赴き、アテナの壺に封印されていたポセイドンを目覚めさせ、自らはシードラゴンと名乗り地上等な坂の支配を企てていた。悪いことばかりして、なかなか懲りない男だよね。その計画はうまくいかず、アテナの愛に触れて改心し、サガ亡き後の双子座のゴールドセイントとして生きていくことになった。アテナも、悪いことばかりしているカノンにチャンスをあげるなんて随分優しいわ。まあ実力は確かにあったからその辺も考慮されたかもしれないな。ポセイドン編で一騎と戦った時には、一騎が実力はまさにサガの生き写しと評価していたし、冥王ハーデス編では、戦闘したミロによって互角。下手をすれば自分が倒されると言わしめたほどの高い実力は持っていたぞ。ミロも優しいからカノンを許してあげていたよね。その後のハーデス軍との戦闘では、双子座のクロスをまとい冥界へ乗り込み、ラダマンティス配下のスペクターたちを数人まとめて倒し、ラダマンティスに対して優勢に戦うと圧倒的な強さを見せつけたんだ。ハーデス編ではもはや別人格と思えるほどに、アテナのセイントとして大活躍していた。ちなみに作者によると、本当は名前をカノンではなくて、セガにする予定もあったと冗談交じりでインタビューに答えていたな。ゲーム機みたいな名前だからやめたのかな。バルゴの釈迦。ゴールドセイントの中で最も神に近い男釈迦。常に目を閉じているのが特徴の乙女座のゴールドセイント。普段目を閉じているのは、視覚を遮断することで、他の感覚で戦闘を補いコスモを高め続けるため、一度目を開くと爆破的に高まったコスモを爆発させることができる。アイオリアも聖夜たちに勝つためには釈迦の目を開かせるなと言っていたよね。生まれた頃より神仏と対話してきたというとんでもない人物で、ブッダの生まれ変わりと称されていることもある。さすがにそれは違うとしても、そのくらいすごいってことなんだろうね。設定通り、セイントとしての実力も凄まじく、作中では圧倒的な実力を示すことが多く、ファンの中でもゴールドセイントの中で最も強いと考える人が非常に多いんだぞ。確かに一気に相打ちに持ち込まれて時空の狭間に飛ばされてしまった時も、簡単に帰ってきたしね。
あの時は一機も一緒だったから、ムーに助けてもらっていたが、ムーの話によると、釈迦ほどの実力があれば余裕で戻ってこれるくらいの実力の持ち主だ。他のゴールドセイントからも一目置かれているようで、ちょっと他のゴールドセイントとは扱いが違うくらいに強かった記憶があるわ。冥王ハーデス編でも釈迦の活躍は凄まじく、サンクチュアリに攻め込んできたスペクターを簡単に返り討ちにしたり、サガシュラカメを同時に相手しても全く臆することもなかった。ゴールドセイント3人でも余裕があるってどんだけ強いのかしら？その強さはセイントセイヤネクストディメンションでも詳しく書かれており、仙台バルゴのシジマとの対峙でもシジマが、過去、未来、すべての乙女座の中で最強かもしれないと評価されていて、ファンの間でもその実力を疑う人はいないな。確かに自分の星座が乙女座だって言うとセイントセイヤ好きからは、よく釈迦と同じで羨ましいって言われていたわ。当時男なのに乙女座というコンプレックスを抱えていた男たちの希望の星だったんだ。バルゴの不動。セイントセイヤオメガで登場する乙女座のゴールドセイント。火の属性のセイントで不動明王の化身を自称する人物。左目が金色、右目が紫のウッドアイを持つ美形のセイントだ。やっぱりかっこいいしゴールドセイントの中で、乙女座のセイントって間違いなく優遇されているよね。この不動も背が高くマッチョな体型をしているが、両耳に黄金のピアスをつけていると、釈迦同様に非常に美形に描かれているぞ。本当、優遇されている星座だわ。乙女座ってセイントセイヤの世界では最高の星座ね。その実力は当然申し分なく引きにゴールドセイントの中でも1、2を争う。コスモの持ち主だと言われており、釈迦同様に神々しいキャラで乙女座ブランドを構築している。劇中では、クロスなしの状態で甲柄5人を圧倒したものの、セブンセンシズに目覚めたエデンに吹っ飛ばされてあっけなく道を譲ってしまったり、マルスの親友でありながらも中立な立場を取ったりと、立ち位置が分かりにくい部分もあった。ファンの間でも突っ込みどころ満載のキャラで色々意見があったらしいわ。サオリに色々と意見することもあったが、パラス城突入後は、アテナがパラスの元に近づくにつれて生命力が削られていくのを、聖夜に示唆するなど尽力し、戦いの終結後は、他のゴールドセイントたちと共に、ハービンジャーを強行に推挙すると、ゴールドセイントの中心人物としてしっかりと役割を果たしている。同じバルゴの釈迦が偉大すぎるのと立ち位置が分かりにくかったこともあったから、少し残念な部分もあるけど、やっぱり乙女座のセイントだけあって、しっかり優遇されていたぞ。獅子座、射手座、双子座、乙女座と、どのセイントも、12の星座の中で中心的役割を担っている星座で明らかに優遇されているよな。カノンだけが最初どうかと思っていたけど、かなり巻き返していて冥王ハーデス編では最強クラスになっていたもんね。では今回はこれで以上。最後に一言いいかな。どうした？一番優遇されている星座ってなんだと思う？強いて言うなら乙女座だろうな。というと？その実力は最強格の筆頭であるのは間違いないし、釈迦は例に及ばず、歴代の乙女座のゴールドセイントにお天らしい部分が見当たらないからな。確かにね。乙女座ってことで男子諸君は思うところがあったかもしれないけど、セイントセイヤによって乙女座はそれを払拭したからね。世の乙女座諸君は歓喜だったことだろう。今後も乙女座が最強であり続ければいいけどね。ちなみにマリサの誕生日は ?7 月7日だ。ってことは神座か。では、ご視聴ありがとうございました。